調子悪いよ。あららら。ジュリちゃん大丈夫ですか、ジュリちゃん。ねえ。ちょっとむせちゃった。ジュリちゃん。ねえ、どうしたんでしょうね。ジュリちゃん。なんでだけそんだけ舐めるんだろうね。皆様いかがでございましたでしょうか。今日はジュリちゃんが武田さんにもキス攻撃ですごかった。どんどんの時間ね。プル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 きっと皆様のお口が美味しい匂いがねしてたのかもしれませんね。今日ね初めてでもドッグセラピーにね参加してくださっていかがでした、まーちゃん。まだいるの？眼鏡最初手術して股関節を手術してだから歩くの大変なんです。ワンちゃんはいかがでしたか？うちの犬？今日ワンちゃんどうでしたか？可愛い可愛かったです。ワンとも言わないし逃げないしね。おとなしく抱っこしてるね。楽しかったですか？ね、楽しいですよね。よかったです。もうルルちゃんはすっかりね腕の中でねお昼寝モードに入って心地いいみたいですね。この格好。かわいい。邦子さんはといえばもうすっかりお気に入りの隼人君をずっとねセラピーの間中抱っこしてお昼寝一緒にもう嫌がりもせずねえ。よかったね、隼人君もね、ありがとうございました。そしてアレックはと言いますと山口さんのもうね撫でてもらうの気持ちよくてお腹出してソファーでねもう僕も寝ちゃいそうびっくりしたもう分かってるね置いていかれたら大変だと思ってるねえこんな感じで暑いねまだ入ったばかりでこんな暑い日が続いておりますけれども塩野さんねどうか皆様お体気をつけられて暑くてもまたねエアコンの中だとまた今度はエアコンでちょっと体冷えたりもしますのでどうか温度調節気をつけられてあと水分をたくさん補給してね熱中症にならないように時間でねひろこさんも気をつけてくださいませねいい笑顔でまたね次回お目にかかる時まで皆様どうかお体気をつけてまたお会いできたらと思います。ね、本日お招きいただきましてどうもありがとうございました。ありがとうございます。ジュリちゃんも最後までしつこく言ってましたけれども、ジュリちゃんもうねもういいって。